もしもし。はい。はい。はい。ええ。はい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 。そうですね。はい。ですね。はい。はい。ですね。うちは、ルーミットという、会社から仕入れているので、ルーミットという会社からの情報をうちのホームページでも使わさせていただいているんです。もう少しカンガルー肉に関してのもう詳しい情報を調べたいのでしたら、ルーミットという Google かネットで調べていただいたら、ルーミット .jp で詳しく書いているので、そちらの輸入者なので、はい。はい、はい、お願いします。はい、はい、失礼いたします。Kita na yun. Cafe Jonathan yun. Yun ti kulit si Mommy sa